光の戦士の物語は終わった。カオスは濁流となって去り、パラミティアの全ては変わった。されども塔はありし世のままここにある。君が命を懸けて戦った過ぎ去りし日々のまま変わらない。懐かしいかな、光の戦士。その物語はとっくに終わった。ああ、君が終わらせた。光の戦士を目指して戦う理由も消えた。理由がなければ戦えないのか。理由もないのに誰が戦う。君が君なら君は戦う。闘争の快楽、勝利の歓喜、危険を伴うにせよ退屈よりは好きだろう。気に食わないな、図星かよ。隔離世にそびえる塔は戦いを求める魂を招く。終わりなき闘争を君に送ろう。どこのドイツか知らないが、俺の真似とはいいご趣味だ。真似ならあんたの方が上手い。その調子で試練や予言も引き受けてくれ。俺は偽物かもしれない。面倒事はあんたに任せる。本物になるチャンスだ。遠慮しなくていいぞ。俺の味方、聞かされる側は腹が立つな。俺も同感だ。さすがに気が合う。そりゃどうも。どういたしまして。話し合っても仕方ない。なら戦えば肩がつくか。話が早くて助かるな。大体のことは把握した。あんたの考えも同じだな。要は倒せばいいんだ。そういうこと。勝てば終わりだ。話が早くて助かるな。Thank you.
命をかけて遊ぶがいい。チップは俺の総取りだ。月が回ってくるさ。はい。
ようこそ、青の魔女。水面に映した影かしら。己を影と侮るならば、涙の海に沈みなさいね。それはあなたの苦い涙ね。自分を痛めつけたいご趣味。ここにいるのは私と私。自分が敵なら容赦はいらない。あら、結構な自信ですこと。彼との旅で私は強くなった。あなたはいかが。強くなければ戦えなかった。導いてくれた彼には感謝してる。本当に感謝だけ。あなたは違うとでも。汚れを浄化する。漆黒の闇、終わりにしましょう。
行け。飛べ。歌方の夢と消えなさい。備えを固める。行け。一瞬で終わらせる。漆黒の闇、自分の不運を恨むの。ここからは私とあなたの独り言。世界を救う光の戦士、彼の過酷な道のりを私は照らしたかった。建前はつまらない。今さら私に何を隠すの。聞きたいならばあなたも語って。私の本音だけ聞いてあなたは逃げるのではなくて。ガチが開かない。あなたが語れば、あなたこそ。それなら、二人どうしてどう？彼への本音を一緒に話す。せーので言い合う。我ながら幼い提案ね。乗らない？それとも、乗るのが怖い？怖いものなど何もない。いいでしょ。合図なさい。せーの！やっぱりあなた、性悪ね。あなたと同じ魔女だもの。力ずくで聞くしかないかしら。最初からこうするべきだった。ただそれだけは、同感ね。同じように私たちは同じ存在だから、同じように自分も強くなれると。それはあなたの希望でしかない。現実を見極めて。これが力の差という現実。あなたには超えられません。引き下がりなさい。いけません。あなたと戦わなければ。戦いたいのです。戦ってもっともっと強く。誰かに頼りたくないから。頼りたくない。力をつけたい。だから戦う。この私と。それは私に頼るということ。強くなるため戦いたいと。私に甘え頼っている。誠の力を求めるならば、人に頼らず一人で歩いて。私一人で。
戦わなければ。想像もつかないでしょうね。あなたには自分がない。あなたはまるで弓のない矢。一人ではどこへも行けず、誰かに放たれるのを待つだけかもしれません。私には自分というものがない。自分でも分かっています。それでも私は矢は飛びたいのです。自分という弓がなくても私は飛びたい。なら飛ぶのです。一人の力で、一人では飛べません。諦めると諦めません。でも間違っていました。自分のない私が誰にも頼らず飛ぼうのと思い上がりでした。自分の弓がないのだから借り物でも頼るしかない。誰の弓でも、どんな弓でも、飛べるなら矢は、それでいい。改めて、あなたの力を貸してください。私に何を乞うのです。戦ってください。私という矢が、あなたの弓でどこまで飛べるか、
限界を教えてください。限界を知って、それからその限界を超えます。いつか、いつか私は自分の弓であなたの彼方へ飛んでいく。私に頼って私を超えると、それはあなたの希望でしかない。いいでしょう、あなたの希望叶えてみせて。あなたへの感謝を込めて。やってくれたな、タコ野郎。たった今自分が飲んだのはオルちゃん特製タコ印のセミ。ほんのちびりとひと鍋で耳はムカムカ、頭クラクラやで。どうやるのタコチュウ、この子に変なもの飲ませないでよ。俺に飲ませたのはエコーだけどな。あれ、お前が持ってきたから飲んだんだ。いや、ごめんごめん、道端に落ちてたドリンクはキンキンに冷えてたから君にあげたら喜ぶと思って。拾ったものを人に飲ますな。顔色が悪いですぜ。筋肉もりもり細マッチョ、ドイツなメンズも肩出してんだ。自分がどんだけ強者でも今ならワイの敵やあらへん。弾取っとれ、下がりなさい。別に歯向かっていいけれど。36系なんとやら、ここは一番こちらや。Thank you.
みなりや。先生が言ってるぞ。戦わないタコの名は誰も覚えない。オルトロスという名前は世界から忘れ去られ、たこ焼き、たこ刺し、たこぶつ、たこ天、残るのはただ料理だけ。それってワイが食わ、そんなのいや
俺たちの戦いはまだまだこれからだ。いきなり話が終わりそうだな。終わらせねえぜ、全員集合。相手に不足はないわけだ。ガン組揃えてにぎやかしさ。あの妖精さんの分までお前を盛り上げたいからよ。ったく余計なお世話だ。あんたに気を使われるなんてな。文句はバトルで聞いてやる。溜まった鬱憤晴らしていいぜ。その言葉を忘れるな。付き合ってもらうぞ、ギルガメッシュ。
狙ってもあるから負けないよ。3周年の記念に来られなかったらどうしようかと不安になっていたところだ。そりゃどうも。あんたは記憶があるんだな。おおたまや、大濁流だかなんか知らんが、強敵と書いてトマタヤム、お前を忘れるわけねえぜ。あんたつくづく変わらないな。そっちはどうやら変わっちまったな。変わるだろうさ、世界が変わったんだから。世界を救ったヒーローにしては覇気も元気もねえもんだ。英雄らしく振る舞えってか。お前はそういうタイプでもねえ。なら俺にどうしろ。聞くなよ、お前の人生だ、勝手に決めて好きに生きろや。あんたに言われなくたって俺は十分好きに生きてる。その割に対して楽しそうじゃねえな。カオスを倒して物語は終わったが、物語が終わっても人生は続く。世界を救った主人公がエンディング後の人生をエンジョイしねえでどうすんだ。そこそこ楽しくやってるさ。雑な物語もふざけた試練もなく。ってのは嘘だな。今の暮らしで満足ならなんでここまで戦いに来た。退屈だったんだろうがよ、光の戦士。何度言ったら分かるんだ。光の戦士の物語は終わって、俺はもう誰でもない。ならお前が何者か見出す戦を始めよう。